はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、吉田沙保里ビートをね、作ってきたんでご紹介していこうというふうに思っております。新規モンスターアマゾネスカイゼリン、これアマゾネスのね、あの融合モンスターでございまして、アマゾネスがね、タイラー姉妹の強化カード結構いっぱい来ていて、融合がねしやすくなってるんですよ。そもそもアマゾネスってなんか融合テーマの癖しやがって、なんか全然融合サーチとかなかったんですよね、今まで一切で。なんか全然エースモンスターもなんか弱いし、なんかどうにもならんみたいな感じだったんですけども、カイゼリン君が結構強くて、これ一応出し方むずいんですよ。アマゾネス融合モンスタープラスアマゾネスモンスターっていうかなり条件厳しいんですけども、一応融合召喚に成功するとできるアマゾネスモンスター特殊召喚ができるよということで、結構今回のね、戦士長とか、シャーマンとか、まあ、プリンセスにアクセスができますと。でモンスターゾーンに、存在する限りこのカード以外の自分のフィールドのアマゾネスカードは、相手の効果の対象にならないし、相手の効果では破壊されないよっていう、まあ一応その対象と破壊対戦で結構強いですよね。でさらに、アマゾネスの女帝か、女王を素材としていると、うちのバトルフェイスに2回攻撃できるという効果がありますね。で基本的にこういう感じなんですよ、アマゾネスって。なんかその戦闘強で、基本的にはなんか相手のカードを妨害したり除外したり破壊したりとかしないんですよね。だから私は考えました、もう固くするしかない、盤面をとにかく固くするしかないんですよ、アマゾネスって勝ち筋が。ということで今回狙っていくのは何かっていうと、アマゾネスカイゼリンが盤面に2体並んでいる、これを狙っていきます。はい、そうすると何が起きるかっていうと、これこのモンスターバグってて、このカード以外の自分のフィールドのアマゾネスカードが対象にならず効果が高さないってことだから、自分は対象になるし効果が破壊されるんですよ。これで絶対にデザインミスなんですけどクソ弱いんですよ。このカードは対象に取れるし効果が破壊されるんですよ。だからこいつ自体を守らないといけないから、これを2体並べるとやっと全てのアマゾネスカードが効果の対象にならず効果では破壊されないっていう効果なんですよね。でさらにそこにアマゾネスクイーンを立てて戦闘体制を付与し、後ろにアマゾネスの急襲を構えることによって戦闘で、破壊されないし、しかも戦闘したモンスターを除外するという、このコンボを狙っていきます。はい、てかこんくらい しないと勝てない、この環境でマジでもう今ティアラメンツとかいうね、なんか地獄みたいなデッキが蔓延してる関係上、ま、なんかそのそういうことでもしないとね、アマゾネスカイゼリンビートみたいなのでもね勝てるわけないんですよ。ということで、それをサポートしていくべく、今回その愚かな服装とか入ってまして、これなんでかっていうと、これねアマゾネスの秘術っていう、カード、一応アマゾネスの専用融合魔法カードになってるんですけども、速攻魔法で、ですね、これ墓地のこのカードを除外すると、自分がアマゾネス融合モンスターを融合召喚する場合、自分のエクストラデッキのアマゾネスモンスター1体を墓地に送って融合サイトすることもできるという効果なんですね。だからこの効果を使って、エクストラデッキからモンスターを、まあ、素材供給して好調を出していくみたいなイメージで、戦っていきます。でこれね1か2ね、それぞれね1回ずつじゃなくてね、いずれか1個しか使用できないんですよ。もうねこれもねそんな効果いらないでしょっていう、アマゾネスに別にどっちも使えていいじゃんって思ったんだけどこれいずれか1個だから、その融合するか手札フィールド融合するか、または、墓地のこのカード除外してそのエクストラデッキのやつ使う方を選ぶか、どっちかしかないんですよ。だからとりあえずカイゼリンを出すときに、これ墓地送ってこれ出してから、そいつをね相手ターンで、アマゾネスの秘術とかで融合していくか、または自分のターンで融合していきます。カイゼリンを使ってカイゼリンを出すということですね。カイゼリンを使ってカイゼリンを出す、これ大事で、出したカイゼリンは墓地に行くじゃないですか。その墓地のモンスターをアマゾネスの意地で蘇らせます。アマゾネスの意地はこれ、墓地のアマゾネス何でも蘇生できるんですよ。で融合召喚した、モンスター、このカードがフィールド上に存在しなくなった時、このそのモンスター破壊するっていう効果あるから、だからその蘇生したモンスターをこれが除去されると破壊されちゃうんですけども、カイゼリンはこれすら守ってくれるんですね。カイゼリンはこれすらも効果の破壊とか、対象体制から守ってくれるんで、まあ、例えばコズミックサイクロンとか、あとティアラメンツのカレードハートとか、そういう系のカードを一切効かなくできるんですよ。だからそうするとカイゼリンが成立するっていうことですね。はい、一応ね打点アップもあって、この銀剣使いとか金弁使いっていう、これが新規で追加されてるんですけども、これペンデラム効果でアマゾネスモンスターの攻撃力が自身のレベルかける100アップするっていう、だからカイゼリンとかってなんか1000くらいアップするんですよ。だから4200くらいなんですよね。4200、対象体制破壊されないで全部のアマゾネスカード守るモンスターが2体いたらさすがに勝てるかなと。でさらに、
一応そうするとなんかアーゼウスとか食らうんで、アーゼウスもできないように吸収も、発動する。これが僕が考えたアマゾネスの、一応勝ち筋ですね環境における。でそれをするためのデッキ組んでるんで、もう誘発とか入れてたらそんなことできないんですよ。だから、まあ、一応増字が重いんで、うららとりあえず3積みして、で破壊のモニュメント積みして、もうあとはもうなんか先あの高校は知らんみたいな感じで、先行で頑張ってその盤面を狙っていくという、まあ、そういう構築にしています。はい、そんなところかな、話したかったことは。まあ一応ね、そういうデッキじゃなければ、なんかその今の環境じゃなければ、あの昭和くらいの環境であれば、活躍できたかもしれませんが環境的に厳しいんで、はい、あのアマゾネスだけで勝とうとするとね、なんかもうちょっとなんか例えば展開系に寄せてイゾルデとか使ってね、なんか展開系に寄せるとかだったらいいけど、そうするとアマゾネスじゃなくなるんでね。なんで、まあ、俺はどうしてもこのカイゼリンを活躍させながら、まあ、吉田沙保里さんビートをしたかったんですよ。というわけでカイゼリン2体並んだ時のパーをね、皆さんにもお見舞いしていきたいというふうに思ってますんで、続けていきましょう。デュエルスタンバイ。あー、反動は割と悪くはないな。これなんかアマゾネスの癖しやがって、この真緑みたい なトラップビートみたいなイメージあるじゃないですか。今のアマゾネス結構融合軸になってきて、なんか真緑の方が強いんですよね、基本的に。で、まあまあそうだな、アマゾネスコール発動、アマゾネスモンスターをサーチ、アマゾネスカードをサーチ。まあこれ戦士長ですね。はい、戦士長からの、戦士長を特殊召喚で、戦士長特殊召喚成功時効果発動、融合またはアマゾネスマジックトラップカードを1枚セットすることができるぜ。これテーマ内にさ、このサーチなかったの、行かれてるよな、もともとで、アマゾネスの秘術の効果でエクストラデッキのアマゾネスモンスターを融合スワンにしながら融合召喚をすることができる。こんなことせずにエクストラデッキのモンスター使って融合させてくれ、普通にデッキ融合かなんかで。頼む、ムーンライト見習い、ムーンライト見習い。うおー、いや、カイゼリンにあれなんだ、召喚ムービーちゃんとあるんだ知らなかった。で、デッキから特殊召喚するモンスターをアマゾネスプリンセスですね。で、プリンセス効果発動、プリンセスの効果によってアマゾネスの吸収を手札に加えていく。そしてこれはハンド結構強いでしょ。これセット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 、あ、これセットする場所間違えた、アマゾネスの吸収ここに置いちゃダメだ、ペテラスケール残しとかないといけないんだよな。ちょっとミスった、まあいいか、多分なんとかなる。さあこれで、ドローフェーズでもういきなり打っていくぜ。アマゾネスの秘術の効果を発動するぜ。アマゾネスの秘術の効果によってフィールド上のアマゾネスモンスターとアマゾネスクイーンを融合召喚、現れろアマゾネスカイゼリン。そしてカイゼリンの効果を発動、デッキからアマゾネスモンスターを特殊召喚するという効果、まだいいかなこれ。そして特殊召喚するのはアマゾネスクイーン、これはちなみに戦闘態勢を付与するというやつです。そしてアマゾネスの意地を発動、アマゾネスの意地の効果によってアマゾネスクイーンを墓地より特殊召喚、うおーよっしゃー、きたー、これがダブルカイゼリン、ダブルカイゼリンクイーン。ティアラメンツ相手にとってクソぐらいいいだろう、ティアラメンツ。これこんだけしたら勝てんじゃねえかなと思ってんだよねマジで。これが一応俺が考えた勝ち筋です。今何が起こってるかっていうと、カイゼリンさんがフィールド上の全アマゾネスカードに、対象耐性と破壊耐性を付与していまして、全てのカードが今、対象に取られず効果では破壊されないということになってますね。はい、もちろん打点は下がります普通にただ戦闘でも破壊されません、アマゾネスクイーンがいるんで。戦闘でも破壊されず効果でも破壊されず効果の対象にならないと、まあ、選んで除外、選んでバウンスとかそういうの聞きますね。はい、ただそれ以外は聞かん一切な。ちなみにあのミラージェイドとか出てくると、あの泡吹いて倒れますこれ、このデッキ。はい、あのアマゾネスカイゼリンダブルビート、まあ吉田沙保里ビートと呼んでるんですけども、この吉田沙保里ビートをあのミラージェイド1枚であの瓦解するんでこのデッキあの縄文時代のデッキなんでね、縄文時代のデッキなんで。はい、ああ、はい、ガメラルドタートルさんね、宝玉獣ガメラルドタートルで融合召喚機とかですか。オッケー、いいだろう。
ヒトカロス効果。あ、てかこれあれだな、アマゾネスの吸収を表にしなきゃダメだこれ。危な、これここでいきなりあれか、カレードハートって言われてたら普通に終わってたわ。危ねえ、アマゾネスの吸収発動。いやこれね、あの表にしないとダメだ、もうあの即座に。これでもう対象取れない相手は、すべて全カードが対象取られず、効果では破壊されない。危ねえ、今よかった、普通にカレードハートじゃなくてカレードハートで吸収対象に戻されてたら普通に危なかったですね。まあ、ちなみに今もうかなり無敵ですよ、かなり無敵です。これちなみに、あ、おろく全然いいよ。今もう全モンスター対象取られずに、で戦闘したらなんか除外されるんですよモンスターが。だからアーゼウス出そうもんにも、なんかエクシーズモンスターで、バトルって言うと普通に除外されて、だからエクシーズモンスター2体並べて1体殴ってからもう1体に上乗せるとかじゃないと無理ですこれ。はい、多分ね、ティアラメンツってね、これすれば多分詰むんだよな。対象に取る除去がほとんどだから、基本的には、まあ、全然いいよ。キトカロスで墓地送って5枚墓地壊しても全然いいよ。でメイルも全然いいわ。あ、一応キトカロスだけは除外しようかな、墓穴で。ちょ、飛ばしといたら結構クライム入ってない構築だと意外と困ってくれるかもしれないから、キトカロス、メイル、まあ、チェーンジュンどっちもいいんだけど、でここで墓の穴の指名者、ケツの穴の指名者を、発動して、ティアラメンツキトカロスを、ケツの穴から除外で、こうしていく。 OK、 これで、いやもうこれ結構きついでしょ。どう、まあ、カレードハートとか出せるけど、別に一応カレードハートとかは全然出せるし、まあ、ドラゴンスタープレイヤーとかそういうのも出せるんだけど、ミドルアッシュとかもう出せんだけど、出したところでこの対象耐性、破壊耐性、戦闘と破壊耐性、これを突破できるんだっていう、突破できるんですかって話よ。激型ですよ、激型で。クロノダイバーリダンいいでしょう。あ、でもリダンめんどくさいな、やばい。リダンでトラップ吸収されると普通に選んでバウンスされるぞ、やばい。トラップ吸収だけはほんまにやめてくれ。戦闘しろ、逆に戦闘してこい。戦闘してきたら別に大丈夫、除外できるか。もう戦闘しろ。いや、あいつテキスト読んでんな。あいつアマゾネスの吸収のテキスト読んでるわ。やりやがるぜ。なるほどな。リダン効果発動。あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。トラップ吸収されんくてよかった。いや、これでも、あれだな、石津ギミックで戻されて一生リダントラップチャレンジみたいなのされるとやばいから、それだけ注意だな。まあ、とりあえずアマゾネスクイーンはフィールドのアマゾネスカード戻しながら自分特殊召喚できる。で効果発動で、銀剣使いの効果。あれ、これなんで俺銀剣使い落ちてんだ。とりあえず銀剣使い効果、あ、なんか相手の石使ったっけ、相手の石使で銀剣使い効果、アマゾネスが出てくると、墓地からペンデラムスケに置けるよという効果で、スクリーム効果、デッキトップを送るという効果。オッケーで打点が下がる。で、銀剣使いで打点が上がる。オッケー、抜いた、全問さん抜いた。で、融合というのが出ていく。オッケー。でですね、アギト効果、やばいやばい、ちょっと待って、そんなに削んないで。俺のデッキそんなに削んないで。まあ、トラップカード押してくれたら、それはそれでいいけどね。さあ、トラップがそんなにいっぱいは入ってない。1、2、3、4、5、6、まあ、でも7枚ぐらい入ってるか、7枚ぐらい入ってるわ多分。で、ティアラメンツシェイレーン効果いいでしょう。なんか無限に動いてくるけど、これ回答あんのかな。相手別にどうでもいいな。ドラゴスタペリアもどうでもいい、俺とルルカウスもどうでもいい、まあ、とりあえず一旦殴るのが正解かな。これバトルですね。でリダンは飛んだ方が良さそうですけど、リダン飛びますか。リダン飛ぶとワンチャンありますよ。さあ、サリーク OK で対象取れないから意味ない。全モンスター対象取れないからね、今全てのモンスターがアマゾネスさん対象取れない。でこれで戦闘でも破壊されない。さあ戦闘してもらおうか。銀剣使いの効果発動できるか。銀剣使いの効果を発動するぜ。自分の墓地からアマゾネスカードを回収。里かな、これ里、里くせえな、まあ、あんま関係ない気がするけど、
里回収。そして貴様のモンスターは戦闘された場合、アマゾラスの吸収によってゲームから除外される。うおーっつーおっつーそりゃー全モンスターをゲームから除外する。死ぬりだ。お前もう逃げなくていいのか。逃げないとお前除外されるぞ。あれれ、もうあのデッキ、このデッキに対する弱点ないのでは。あ、そうか、これ2連打できるのか。2連打できるの強すぎ。で、これで除外していく。はい、消え失せろ。おら、消え失せろ。すべてのガード除外だ。暗い。うん、熱い、熱い。なんて強いんだ。なんて強いんだ。メインツー。なんて強いんだ。とりあえずアマゾネスの里を発動するぜ。そして自分の墓地の秘術使ってもいいな。秘術使っていいな。秘術を使うぜ。秘術によって、エクストラデッキのモンスターを融合スターにできる。そして融合召喚。さあ現れろ。自分のエクストラデッキのモンスターを融合スターとし融合召喚。うわー、アルティメットアマゾネスカイゼリン、どやー。一生カイゼリン出しといたら勝てる説。そしてアマゾネスの戦士長の効果を発動。アマゾネスの戦士長によってトラップカードを一応消しておくぜ、デッキから。よし、これで全カードは、すべてのカードは対象に取られず、効果でも破壊されず、戦闘でも破壊されない。さあかかってこい、やらねんぜ。どうした、よーし、よーし、神デッキ、うららある、オッケー。なんかやってることを縄文時代なんですよね、マジで。このデッキ、なんかあのティアラメンツとかスプライトとかっていう、なんか令和のパワーを感じるデッキがはびこっているこの あのランクマッチの環境において、なんかアマゾネスとかいうデッキやってることマジでただの縄文時代。あ、春化粧じゃん、春化粧ウォークライ出た、春化粧ウォークライ。やると貴様、いや俺もそのデッキ作ったの、ちなみに。やべえ、動詞がいたわ。いいねまあ、うららで21交換できるから最強なんだけど、これ21交換できるから最強という話がある。で、オカメブと、バシレオスからのバシレオス特殊お、全力バシリオスかよ。はい、ナイカスね。ナイカス持ってきて、お墓地から地属性特殊召喚できるような効果。これバシリオスでしょ多分。オカメブとかもう蘇生できるけど、一応。ランク感と書いてるのかな。あ、バシリオスね。はい、いいよ。バシリオス。あ、フューネ、キモ、お前、どこ行ったんだよ、ウォークライの、魂は。お前、ウォークライの誇りはどこに行ったんだよ。せっかく地属性戦士族最強デッキ決定したと思ったのによ。なんで闇属性戦士できてんだ、お前ふざけんな。許さない。絶対に。絶対に許さんぞ。おのれ。くっそ。地属性戦士対決かと思ったら。なんか、わけわかんない。仲間外れが一人いるぜ。あいつは許さない、絶対に。まあ、とりあえず戦士の効果発動するか。どっちが強いか分からせてやるよ。アマゾネスの戦士の効果を発動するぜ。特殊召喚、特殊召喚成功時効果発動。デッキから、アマゾネス、魔法トラップまたは融合を手札に加えることができる。ペットタイガーいいすみや。これでアマゾネスの意地をセッティング。そしてマジックカード融合を発動。融合の効果によりアマゾネス、これはね、女王を使って融合すんのやな。アマゾネスペットタイガーとアマゾネスクイーンを使い融合召喚。現れろ、アマゾネスエンプレスで、バンザーアイシナが出てきてバンザーアイシナが出てきて、でアマゾネスペットタイガーの効果、自分を墓地から特殊召喚できるという効果だ。ちなみにアマゾネス、エンプレスは、戦闘で、また効果で破壊された場合に、デッキ墓地手札からなんかアマゾネスをリクルートするという効果を持っている。さあバトルフェーズに行くぜ。とりあえずアマゾネスエンプレスでてめえのデストロイフェニックスガイを攻撃する。あ、いいだろう。まあこれ何破壊しますされてもいいわ。
これもう何吐かせてもいい、別にもういい、大丈夫で。これな、自分も破壊できなくしてくれればなんかクソ強いんだけどね、アマゾネスって。なんでさ、自分だけは破壊されるの、エンプレス女王のくせに、女帝とか女王のくせにさ、なんで破壊されるの自分だけ、意味わかんないんだけどこれ無限に言ってんだよねマジで。これまだ打点上がんないよね今は。打点上がんないから殴っていいな、行け女帝で攻撃バコーン。さらに、1900でアタック、そして速攻魔法アマゾネスの秘術を発動。秘術の効果によりフィールドの、アマゾネスエンプレスとアマゾネスペットタイガーを融合素材にし融合召喚、現れろアマゾネスカイゼリン。そして、腹筋バッキバキに割れてるんで効果発動、デッキからアマゾネスモンスターを特殊召喚、現れろアマゾネスプリンセス。そしてアマゾネスプリンセスの効果を発動、アマゾネスプリンセスの効果により、アマゾネスカードを1枚お手札に加えることができる。ていうかそもそもさ、これさアマゾネスの女帝融合さにしてこれ2回攻撃できる、これもしかして勝手んじゃねこれ。で、アマゾネスの意地の効果を、アマゾネスの意地じゃない、アマゾネスクイーンの効果を発動、フィールドのアマゾネスの戦士を墓地を送りアマゾネスモンスターを特殊召喚、あらららアマゾネスシャーマンの効果、特殊召喚に成功した場合融合を1枚手札に加えることができる。結構すごい強そうな動きしてないこれそして吉田沙保里さんは2回攻撃することができる、うおー最強ー、うおー吉田沙保里最強、アルソック最強。アウストラロピテクスデッキと名付けるわこのデッキ、マジでアウストラロピテクスデッキ、マジであの本当縄文時代やってること、うん、じゃあ今令和ですよ。戦闘でこのカード以外のアマゾネスカードは戦闘効果では破壊されない、やかましや、やかましや、マジでお前が死ぬんだったら意味ねえだろっていうね今すぐにさこのカードおよびにしてくんねえから、このカード以外ではなくて、ちょ頼むからさ自分に耐性をつけてくれ、自分に耐性があったら、ちなみに、まあ、そこそこ耐性硬くて割とやるかなって感じはするんだよねこのテーマ。普通にしかもあのサーチいっぱいあるから融合はできるし、結構自分はこのカード以外ではなくてこのカードおよびだったらもう めちゃくちゃ、まあ、めちゃくちゃとは言わないけどかなり硬くて強かったとは思う。うん、なんでこのカード以外にしたかな、カードデザインしてるやつマジで、もうティアラメンツのカードデザイン してるやつアマゾネスのカードもデザインしてくれあとあのティアラメンツのカードデザインをしたやつはクビにしてくれコナミシ。おっとあまりにも謎展開来たぞ、バルテアナコンダからの、え流星竜メテオブラック城之内じゃん、城之内なに城之内妖刀竹光やばいことしてるな、おやばいぞ、おいこのデッキ見たことあるぞ俺、このデッキ見たことある、ちょっと待って城之内くん、城之内城之内城之内、もしかしてあれだよな、3500万って言ってこないよな、やばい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 城之内